はい、皆さんこんばんは。ここのところね、暑い日がちょっと続いてますけども、皆さんちゃんと生きてますでしょうかね。台風が過ぎてね、ゴルフ場に行かれる方は水分補給などのね、暑さ対策をしっかりしてラウンドを楽しんでください。話はねちょっと変わるんですけども、このチャンネルの方もね、見てくださる皆様のおかげでね、登録人数の方が3000人ということになりました。チャンネル登録をしていただいている皆様、いつもご視聴ありがとうございます。そんな皆様にね、感謝の意味も込めて、まあ、ささやかながらではありますが、ちょっとしたねプレゼント企画を今回の動画からやっていこうかなと思います。興味がある方はね、ラウンド動画の後に詳細の方をね説明しますので、最後まで見てぜひね参加していってください。とりあえず今回は岐阜県の郡上市にありますデイリー郡上カントリークラブ、こちらのゴルフ場で早朝のハーフラウンドをしてきた模様をアップしていこうかなと思います。このねデイリー郡上カントリークラブなんですけれども、リバー、レイク、マウンテンの27ホールからなるゴルフ場で、標高が約1000メートルのところにある高原のゴルフ場になります。北陸自動車道で名古屋から約1時間40分と、まあね、若干ね距離はありますけれども、気温の方がね中心地より5度ぐらいね涼しく回れるっていうことで、夏のねこの時期がおすすめのゴルフ場です。クラブハウス外観はこんな感じ。若干歴史を感じさせる作りではありますが、避暑地の別荘感があって、スタッフの方がね気さくに声をかけてくれて好印象。ロッカールームはこんな感じですね。ハーフのラウンドでしたので、今回はレストランは利用していないのですが、こんな感じのロッジ風な雰囲気になっています。カートは電動のリモコン式、コースガイドは紙のラミネートタイプ、ピン位置は旗の色で分けてあるので、そちらの方とカートハンドルにポジションを書いた紙があるので、そちらと合わせて参考にしてください。この日はねギリギリね梅雨明けするかしないかの時でしたので、雲でね白山連峰が、まあ、綺麗にね見えなかったのがちょっと残念なんですけれども、晴れの日はね景色もいいのでね、写真なんかもね綺麗に撮れるんじゃないかと思います。それではね早速ですけれども、リバーコース1番から9番の模様です。お願いします。はい、ね、うん、あ、ちょうど間だ。やばい、エロい。やばい。よう狙えたね。
あまあいいんじゃない、赤いとこ。木に当たった。右行くよ。
ならうまかったんじゃない？はい、いかがでしたでしょうか。ネットのね、口コミで事前にリサーチをしてたんですけれども、まあ、思ってたよりもフェアウェイがタイトなところがあったり、まあ、グリーンもね、小さいところがあって、まあ、距離はね、そんなになかったんですけども、ところどころね、面白いコースレイアウトもありましたし、まあ、楽しんでね、ラウンドすることができました。まあ、グリーンの方でね、3パットがね、3回あったのがちょっといただけないんですけれども、まあ、涼しくね、ラウンドできたのが、まあ、この時期やっぱ何よりいいなと。4番と9番のティーショットは、まあ、5番のねフェアウェイウッドを使ったんですけれども、まあ、ユーティリティかロングアイアンで確実にフェアウェイを狙うマネジメントの方が、まあ、セカンドのね距離もねそんななかったのでそっちの方が良かったかなと。この日からね本当はね泊まりで連続ラウンドの予定だったんですけども、まあ、次の日は雨でキャンセルになってしまったのでまた機会があったらね残りのねレイクコースとマウンテンコースもね
ぜひラウンドしに行きたいと思ってます。はい、ではね、プレゼントの方ですけれども、まあ、今回の動画の方からね、キャップについていて気づいてる人もいるかもしれないんですけれども、このね、アヒルのピンバッジ、こちらの方をね、プレゼントしていこうかなと思ってます。欲しいなって思う方がね、もしいましたらね、ぜひね、参加してみてください。応募資格は、インスタグラムもしくはツイッターの方で DM でやり取りができる方、応募方法はね、簡単で、まずは、チャンネル登録をしてもらって、この動画のグッドボタンを押してもらいます。そしてね、コメント欄の方から最初に星印をつけて、コメントを入れてください。普通にコメントしてくださる方もいるんでね、ピンバッジが欲しい方はあの星印を必ずつけてコメントしてください。コメントしていただいた中から毎動画ごとに1名の方にこのピンバッジをプレゼントしていこうかなと思ってます。抽選方法については今のところ僕の独断と偏見で決めさせてもらおうかなと思ってるんですけども、まあ、コメント数もね少ないんでね、まあ、そのうち当たるんじゃないかと思ってね、軽い気持ちでやってみてください。当選者の方はコメント欄からご連絡させていただきます。 Twitter かインスタの DM で、YouTube のねアイコンと高評価の画面キャプチャーを、確認させていただいてからの発送となりますんで、よろしくお願いいたします。締め切りの方はね、動画を出してから5日以内のコメントで、抽選させていただきます。概要欄にね、詳細の方を記載しておきますので、まあ、ちょっとよく分かんなかったなっていう方は、そちらを、確認してみてください。次回の動画はね、岐阜県瑞浪市にあります瑞浪高原ゴルフクラブ、こちらの模様をね、アップしていきますので、またお時間ありましたら覗きに来てみてください。それではまた、次の動画でお会いしましょう。